昨日ね、スタ店でエーペックスの全キャラチャンピオン待機をやって、ゴルフイットでっていうゲームで打ち上げをして、その後ちょっと喋ってて、今日はああだったね、こうだったねって喋ってて、でその後に父ちゃんは先に寝て、エーペックスイッチなんで暇だねって言って、なんかするかって言って、マイクラ一緒にやってたんだよね、配信外で。実はそうで、まあスイちゃんにちょっといろいろ教えてあげたりとかしつつ、見てください、見てみんな、じゃじゃーん、スイちゃんと配信外にずっとベラベラ喋りながらマイクラしてて、スイちゃんあんまりそのマイクラ詳しくないって話だったから、いろいろこれはこうするといいよとか教えて、経験値の集め方とかね、いろいろやってて、その後にまだ喋る内容があったから、一緒にね、そうここ成長ね、全部成長して広げて綺麗にいい感じに神殿にしましたね。これスイちゃんが置いてたタケノコ、ここにタケノコあんのちょっとさ、インテリア的に微妙くねとは思いつつも、なんかスイちゃんがさ置いてったから、なんか捨てれなくてさ、消すにも消せなくてここにある邪魔なんだけどさ、結構二人でせっせと作っとりました。実はそうアクスイチャンネルってことで、いやマジでなんかね、なかなかめっちゃ二人で固通する機会とかあんまりなかったんだけど、長く朝も朝方まで固通してたからね。そう朝方までやばいよね。ここのピンクが、これがねミコちゃんの家に繋がる道、ちょっとねトロッコを着きまして、これはね今日ね、なんかトヤちゃんが雑談配信しててそれ見ながらね作ってた。耐久が終わった後とゴルフの間ってそんななかったの、時間が2時間半あったかないか。お風呂とか入ったりして、仮眠はとっとは30分ぐらい取ったのよ。でクソ眠くてゴルフやって、でアクターとスイちゃんに寝たっていう話したら、いや寝てない、仮眠してないって言うから、あすごいなって、朝早かったなって思って、そのゴルフが終わった後トアは、あ眠いから寝るわっつって、でアクスイがオッケーって、その後なんか2人でマイクラしてたらしい。まあいいと思うわ、すごいな、疲れて、よく疲れてないなと思って。だから正直別にああとか書いてあるけど、全然これも TMT と一緒の現象になってるから、一応 TMT と一緒の現象、何してたんだろうなーぐらい、よく元気やったなー。もうもはやアンチ活動は別に、仲いいことはいいことだなって思うから、もうその次元にいないんだよ。そう知ってる、みんな君たちと同じ次元にはいないんだよ。そうトアはもう別次元にいるわけ、一緒にしないでくださいマジで。嬉しいなーと思います、仲いい人を見ることは。後々いろいろ聞ければいいかなぐらい。そう後方腕組みだからとは知ってる、もう1手2手先行ってるの。そう二手の時にイチャイチャするのが NG、 え別にやってるなーぐらい正直やってるなーぐらい、楽しければいいやぐらいうん、そうそう別に会話にさはぶられてるわけじゃないじゃん。そう大人だからとは様、大人だから、そうそういうこと